心などなかった僕が初めて恐ろしくて演技ではなく涙が溢れた。その時横たわった僕の前にマリアが現れたんだ。今思うとそれは単に白衣の看護婦だったのかもしれない。僕はすがるように彼女を見つめ、彼女は全てを理解しているかのように優しく笑いかけて、その手を僕の方にそっと触れた。ルミと出会ったあの雨の日、僕はずぶ濡れの彼女に驚いた。でも驚いたのはそんなことじゃない。ルミは僕が病院で出会った彼女にうり二つだった。そして僕はそのルミを、心のないはずの僕は彼女を一瞬で